最後でございます。ということで、本日の食材がこちら。よし。バラフエダイ。ということでね、それではこちらをさばいていく。はい、ございまして、本日の食材がこちら。バラフエダイ。ということでね、真っ赤なお魚入りました。なんかちょっと危険な匂いがしますよね。そうなんです。このお魚、シガテラ毒という毒を持っている確率が高いお魚でございます。で、シガテラ毒って何かと言いますと、まあ、簡単に言うと、加熱しても無駄な毒です。魚系で毒というと、まあ、寄生虫のアニサキスとか、そういうものを想像すると思うんですけど、アニサキスは加熱すれば死ぬんですけど、このシガテラ毒っていうのはね、加熱しても死なないんですよね。で、シガテラ毒は南の方のお魚によく見られる毒性です。なんでそういう毒を蓄積してしまうかというと、ウズベンモウソウというね、モウみたいな海藻があるんですよ。そのモウみたいな海藻を小さい魚が食べます。で、その小さい魚がシガテラになると。で、その小さい魚を大きい魚が食べると。で、その大きい魚もシガテラにかかっていくというね、この食物連鎖によって魚が毒化していくんですって。まあでもシガテラ毒、正直そこまでむちゃくちゃ危ない毒ではありません。死亡事例もないし、年間でシガテラ毒にかかる人もアニサキスに比べても全然少ないです。まあ、シガテラ毒については、マサルくんがすごくわかりやすく説明してくれてるんで、概要欄にリンク貼っときますんで、マサルくんの動画見立ってください。まあ、とにかく、ちょっと危ないお魚です。まあ、かといってこいつが 100% シガテラ毒を持ってるとは限りません。稀に、そういうシガテラ毒を持った個体がいるっていうだけの話ですね。でバラフエダイは4キロ以上だと、なんか持ってる確率が高いんですって。うん、こいつ5キロぐらいあるんで、ちょっと危ないですよね。ただこのバラフエダイ、むちゃくちゃうまいんですよ。で、このお魚、もちろん市場には流通しません。知り合いからいただきました。どうしても食べたいって言ってね、釣ってきてもらいました。すっごく脂があって美味しいお魚なので、今日はこちらのバラフエダイを使って、初めて食べるお魚は、刺しと焼きに限ります。これが一番味がわかるんでね、お刺身と塩焼きでいきたいと思います。すごい綺麗な魚ですよね。横から見ると赤が強いんですけど、上から見るとね、黒いですよね。で、牙、ものすごく鋭いです。半端じゃないです。この牙でカニとか魚をガジガジガジと食べちゃうんですね。さて、そうしましたら、この手の魚は、もうすき引きですね。こいつはもう、普通の鱗かきだと、なかなか取るの難しいと思います。わー、やりやすい。なんかね、身が黒っぽい。血合いが強いのかな?で、鱗結構硬いですね。気まぐれブルーじゃちょっときついかもな。こいつでいきます。あ、でもよく切れる要望帳でもあんまスムーズにいかないな。なかなかやりますね。はい、片っぽきれいに取れましたら、もう片方ですね、こっち側も剥いでいきます。あ、やばい、あ、やばい、ちょっとミスった。はい、表裏取れましたら、次は頭を落としていきます。釜下からいきましょうか。釜下1本入れまして、うわー、うまそうな肝が出てきてる。すげえうまそうな肝。うわ、油あるな。よし、関節入りました。骨を断ち切って、骨も硬いな、これ。おお、これがバラフエダイの肝です。これプリップリでうまそうですね。でもこいつの内臓は食べちゃダメ。で、シガテラ毒を持ってる場合、内臓は身の倍の量のシガテラ毒入ってる可能性あるんですって。なんでバラフエダイの肝とかこういう胃袋とか内臓は美味しそうでも食べちゃダメです。卵とか白子を持ってても食べない方がいいですよ。まあ食べる人いないと思うけどな。2発白子ついてましたね。かなり弾力のある白子ですね、これ。よし、じゃあ一度洗っていきます。よし、そしたら3枚におろしていきます。下から一本入れて、この魚腹骨硬そうだな。この包丁で腹骨断ち切ると、刃こぼれしちゃいそう。なので、背中までこう下ろしたら、で、ここが腹骨。で、そこで用意するのがニッパーですね。ニッパーで、こうやって、ピンポイントで
腹骨切っちゃう。パチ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 と。相当太いなこれ。よし、太い骨さえ切れちゃえばあとは簡単に剥がれます。身はこんな感じですね。油はあるけど、まあ程よくって感じですね。そこまでバッチバチではないですね。もっと笛台系だから油あると思ったんですけどね、意外とないですね。でもこのぐらいの油の乗りの方がお刺身とかは美味しかったりするんですよね。すっげー楽しみ。この魚は本当食べれないですからね。自分で釣るか釣ってきた人にもらうしか食べる方法がないんでね。お店屋さんでもこれ、まあ、よっぽど出てこないと思います。パッチパッチと。本当この大きな魚の腹骨はこれニッパー使うとすごく楽です。はい、では3枚におろせました。そしたら腹骨をすいちゃって、ちょっと腹骨は大きめにすきましょうか。だから内臓に付着してるところなんでさすがに怖い。ちょっと大きめにすきます今回は。でちなみにシガテラ毒にかかるとどういう症状が出るかというと、軽症で腹痛下痢嘔吐。これはだいたい数日で治るみたいです。で長くて1ヶ月ぐらいで、重症になってくると筋肉痛とか頭痛めまい、ドライアイスセンセーションっていう氷とか冷たいものを触ると痛みに変わるみたいですよ。冷たいが痛いになるみたいです。それだけ聞くと怖いですね。よし、そしたら血合い骨を取っていきます。2つ。うん、やっぱりね、血合い骨の付近の肉が赤いですね。かなり血合い骨が強い。で僕ね、お恥ずかしい話、昨日しめ鯖に当たってるんですよ。撮影で使った残りの鯖をしめ鯖にしてプライベートで当たりました。その翌日バラフエダイ行きますからね。じゃあ背中の方、これは塩焼きにしましょうか。切り身にしていきます。こういう形で斜めに入れて立てる、で落とす、で皮をシャープにする。斜めに入れる、ここで立てる、で皮を立てて切って、切り口をシャープ。この切り身のやり方を覚えると釣ってきたブリとかでも応用できますんで、ぜひやってみてください。こう立てること大事ですね。横に入れて立てる、これで全然切り身の見栄えが変わってきますんでね。これシャキーンとしてますよね。やっぱ刺身とか切り身って角が立ってるとなんか鮮度が良さそうに見えるんですよね。まあ実際鮮度いいんですけど、これさらによく見えるというか。そしたらお塩をパラパラパラっと振って、でこれでグリルで焼いていきます。じゃあお刺身はお腹の方いきますか。皮を引きます。この魚は絶対皮引きやすい。めちゃくちゃ皮分厚いもん。うわ、引きやすい。皮下に油がすごいですね。そしたらこの片身はこの男にあげます。バラフエダイあるよって言ったらね、ぜひ俺も食べてということでね。ヘンオジも魚好きだな。でもほんと魚好きの人からしたら人生で一度は食べてみたい魚なんですよ。そしたらこちらのお刺身用の柵を氷食塩水に入れていきます。表面をザブザブと洗っていきます。で表面がぬるぬるっとしてきましたら OK ですね。本当にこれやるかやらないかで生臭みが全然違いますんでね。で水気をパッパッパッと切ります。はい、そうしましたらちょっと成形していきましょうか。このお尻の方の縁側とかここら辺を切っちゃいます。で尻尾の方のこの角っちょ、ここら辺はねちょっと筋っこいので落としちゃいます。このぐらいで腹骨の取り残しがないか指で確認、大丈夫ですね。でお腹のここ先端のところですね、たまに腹骨の太いやつが1本入ってたりするんで、そういうのがあったら取っちゃいましょう。まあ、僕はねもう揃えちゃいます。でこういう風に成形しましたと。でお腹側の白身を切るときは僕はここからさらに幅を均等にしちゃいます。なので思い切ってここからまっすぐ落とします。でこっちが捨て柵ですね。捨て柵といっても捨てるわけじゃありません。成形するためにあえて大きく落としました。でここを大きく落としたことによってこの太さが尻尾から頭まで均等になりましたね。この状態になればこういう風にまっすぐ切っていけば幅は全部一緒になります。こうやってそぎ切りするもよし、皮目を向けてこうやって平作りにしていくのもよし。わあ、油すごいな。やっぱりこういう風にお好みの切り方でやったってください。でこっちの捨て柵で取った方もお腹の油バリバリのところなんで、こういう風にザクザクと
切って盛り付けるときはこう折り曲げて立体感を出して盛り付けると綺麗ですよね。はい、じゃあ完成。いただきます。よし、食べていこう。こちらがバラフエダイのお刺身ですね。程よく刺しが入ってすごくうまそうですよ。で、こちらが塩焼き。で、この塩焼きの香りを皆さんに伝えたい。いつもトラ寄ってこないんですけど、これ見てください、これ。これね、これ寄ってきちゃってるんですよね。この塩焼きの匂いが気になるみたいでね。でもね、お前食べちゃダメ。なんかあったら大変だからね。はい。オリルだよ。そのぐらいむちゃくちゃいい匂いするんですよ。最強焼きのようなそんな香りがします。じゃあまず塩焼きからいきましょうか。うわ、柔らか。これ箸で押すと油がじゅわーっと出てきますね。めちゃくちゃジューシーです。これはうまいと思う。いただきます。うわ、うま、これむちゃくちゃうまみが強い。魚汁がすごい。タイの塩焼きって割とパサパサしてる個体が多いじゃないですか。むちゃくちゃプルプル。これ塩焼きの中でもトップクラスにうまいよ。これシガテラが多く含まれてるとかいう魚じゃなかったら、むちゃくちゃ高値で取引されてる魚の味がしますね。ちょっと感動するぐらいうまいですよ、これ。次こちら、お刺身行きましょうか。わさびをちょっとつけて、お醤油にちょんちょんと。いただきます。あ、うまいね。さっぱりしてます。身が硬いかなと思ったんですけどね、めちゃくちゃふわふわです。焼いても生でも、身は柔らかいです。でもね、僕ね、焼きの方が好きですね。刺身はものすごくおとなしくて、こう、綺麗な味わいなんですけど、こう塩焼きにした途端ね、もう旨味の暴力なんですよね。旨味が湧き出てくる。めちゃくちゃいい経験させてもらってます。うまっ。はい、ということで、今日はこちらの、バラフエダイのお刺身と、塩焼きときましたら、物言い物、こちらでやっていきたいと思います。せーの、ゲン。銀色のやつ。さーっと入れて、ここでクイッとあげる。もうね、さすがに上手になってきました。僕もビールの継ぎ方。はい、こちら。7対3ですね。いただきます。あー。うめぇ。明日が怖いぜ。それじっくり、食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで、今日は危険なタイ。バラフエダイを食べてみましたけども、本当にうまかった。南の方のお魚の塩焼き部門ダントツの第1位ですね。土ホゼリが今までナンバーワンだったんですけど、塩焼きの旨味だけ考えたらあいつが今のところトップですね。南の方の魚イコール美味しくないっていうイメージは違いますからね。美味しいやつは美味しい。で、多分シガテラ毒は僕出ないんですよ。調べたら、シガテラ毒の食中毒発生状況は、1988年から2010年までで78件しかないんですよ。まあ、よっぽどだから当たりませんよ。とっても美味しい魚でした。というわけで、今日もご視聴ありがとうございました。バイバイ。